州のソウルフードビタミンちくわ。能登半島地震で石川県にある工場が被災し、製造が一時停止していました。その後復旧が進んで、今日5ヶ月ぶりに製造が再開しました。復旧したビタミンちくわの製造ラインに火が入れられています。石川県七尾市にある水産加工会社杉代の工場。鉄製の串に巻かれた練り物が次々と運ばれてきます。火にかかると一気に焼き目がつきます。被災後初めてのビタミンちくわが焼かれていきます。ちくわのいい香りがしてきました。今年1月に起きた能登半島地震。杉代の工場も被災し、天井が崩れ落ちるなど大きな被害を受けました。一番まあひどかったのは天井の欠落ですね。この3階が非常に被害が大きかったんですけど、6割から7割ぐらいは天井が欠落していまして、配管関係の損傷も大きかったというところで、5ヶ月間という期間がかかった。発売されてから70年以上にわたって愛されてきたビタミンちくわ、生産量の7割を長野県に出荷しています。信州から届いた励ましのメッセージが工場の復旧を後押ししたといいます。メール、お手紙等でですね、ビタミンちくわが、スーパーに売ってないとか、早く、食べたいとかいうような、そういう、温かい、言葉といいますか、声援も等もいただけまして、ね、一刻も早く、再開したなという思いが強まってきたという。被災前は1日におよそ30万本を製造していましたが、今日は10万本。信州のスーパーに並ぶのは明日以降となりそうです。